ワン、ツー、スリー、フォー。一人で一人ずつ幸せ背を向けて逆らわば恋戦争っていうのは非常に悲しいものかなっていう。報告って大体実質活動年数って1年間しかないんですね。その間に悲しくてやりきれないとか、イムジンガーとかいろんなヒット曲を飛び出しながら、まあ、こういう曲も作ってたということで、まあ、割とメジャーって知ってるかもわからないですけども、もしご存知だったら一緒に歌っていただけると思います。戦争は知らない。Thank you.
はあの僕黒 の,、まあ、あの解散コンサートで歌ったらしいんですけども、で、フォークルがあの解散を決めたと、もうその前にですね、もう橋のりがすでにシューベスという、グループを作ってたと、いうことで、橋のりはシューベルツ、エンドでクライマックスとか、いろいろ作ってるんですけども、シューベルツは杉田二郎の皆さんのご存知だと思うんですが、杉田二郎がメンバーに入ってます。で、シューベルツというのはなんかあの作曲家のシューベルトをイメージされてます。全然関係なくて。靴ひもです。これ本間らしいです。バイウキペリア。バイウキペリアです、はい。ということで、でまあ、あの結構あの独立してから橋野リクさんヒット曲を、飛ばしていまして、もうこれはもう皆さんよく、ご存知だと思います。風をお送りしたいと思います。
で、昔めちゃくちゃ多かったんですね。古くは内山の方に組む場合ですね。僕は子供の頃にあれ初めて来た時に、内山田博さんが前川清さんだと思ってました。で、特にこれ前川清さんは実は内山田博さんだから、後ろのハゲたおさんが内山田博さんだとしたら、ちょっとショックを受けたんですけど。で、やっぱりこれ、まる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 と、まるまるで行きたい。で、いうことですね、まるまるの特徴を考えたら、坂本ちゃんの名前を一番突破してもらって。で、ウルトラ坂本と、ローリターンズ。これ、この意味合いが分かる方はちょっと、遠くも濃い方なんですけど、ウルトラ坂本とローリターンズ。いや、今日はウルトラ坂本とノーリターンズ、これでも帰りも心置きなくすぐ頑張っていっていただけるということなんですね。はい、で、次はじゃあ橋の人とクライマックス、これも非常に有名な、曲でですね、花嫁という、曲で、クロムがちょっと年いった今から駆け落ち、は
母さんに挟まれてしまった。で去年私たまたまあの3月か4月かあの京都フォークデイズっていうあの北山さんの三種祭のコンサートでライブができたね、うん、京都から来ました。でその時にあのサプライズでこの覇者の二郎さんマーケス病団ほとんど歌が歌えないですね。で車椅子で、出てこられたりするんです。であとまあ、 あの懐かしの、まあ、悲しい点というのは素晴らしいライブで、まあ、歌って、まあ、それが最後のステージでした。まあ、 あの、まあ、悲しいですけどね、あの非常にあの、まあ、運が良かったな、最後の姿を見れたなということで、まあ、あの今になったらなかなか感慨を至れてるなというです。で、次あの嫁ぐ日です。これもどっちかというと喜ぶ気の歌です。お母さんが娘さんを、まあ、嫁ぐ時の、気持ちを、まあ、あの歌にして、最後の曲、最後の曲でした。最後の曲です。最後の曲です。ちょっと、ね、次行かれるとねほとんど練習してないんでこれもつらい。今日ちょっと MC でできるだけ時間稼ごうかなと思ったんですけど、結構早く進んでアンコールも感情に入ってもらった最後と思えへん。結局日はあの西条文治の娘を演じたっていう番組はご存知ですかね。これ知ってるとだいぶ少しなんですけども、あの西条文治さんも亡くなってますけど非常に独立でなら非常に面白い番組です。その時の主題歌ね、はい、その時の主題歌、はい、でもう毎週流れる、まああの黒子お母さんですね、まあ、娘お母さんになりました。はい、お母さんです。もう今先で戻って3回目ですから、ね、お母さん娘いないんだけど娘がいたらこんな感じかな。はい、では、お送りしたいと思います。橋の行くと現在です。どうぞ。
にあるの？ほんまにあるの？ほんまにあるの？ね、はっきり言って練習ゼロなんですよ。で、まあ、僕らが歌うというよりも皆さんに歌っていただくということで選曲しました。名曲、あの素晴らしい愛をこれなくして、はい、でこの曲はさっきも言ったけども橋野歴史とは関係ないんですね。で、フォークルが解散したですね、橋野歴史と勝手に終結するグループを作った時に、加藤勝彦と北山治が原田って作ったっていう曲らしいです、それがまあ名曲になっているという、まあ、世の中何があるのかなと思います。カポさん、すいません、皆さん助けてください。ワン、ツー、I don't know.